どうも、タバタブラザーズです。兄のヨシキです。今日はスペシャルゲストに来ていただいてます。じゃあ来てもらっていいですか。つかすさん、こんにちは。ありがとうございます。今日はこんにちは。つかすさんは大阪桐蔭の2学年上の甲子園でもホームラン打たれてる方なんですけど、今日はつかすさんから教えてほしいかな、他のつかすさんからの、例えばやけど、お前の時ってさ、ご飯あったやん。ありました、ありました。いや、朝食やな。大阪桐蔭って朝ごはん絶対残したかんねやんか。あかんな。で、まあ、美味しいか美味しくないかって言われると、まあ、わかると思うんですけど、すっごい苦痛なんよ。朝6時ぐらいから起きて、で、まあ、決まった量、米の量も決まってるし、それに対しておかずも、まあ、なかなかこう、表されへんけど、まあ、苦痛なんよ。なるほど。それ、お前、食べてた？僕は、だって、どっちかって言ったら美味しかったですもんね。いや、マジでこの動画向けとかじゃなくて、マジでうまかった。あ、そう。そう。俺、投げてたね。自ら言うてるやん。あれは投げてた。え、だからどうやって投げるの？だからおかずを、まあ要はその下級生のところ、もしくは下級生があれの立ってるわけやん。立ってるから、で、俺そういうことが一回バレてしまって、寮長の横に座らせることになったから入って右側やったな。そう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 、一番近い、一番近いとこね。そうで、キッチンからもまあちょっと遠いかな。そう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 。で、決まった時間で新聞読むね、寮長って。読んでる。その時によし来たと。はい、まあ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 、もうこんな顔です、白っぽい顔で、まあ、パーンとって、まあまあ見るやん、で背後からこうシュッてあげんねん。で台所にパーンって行って、はい、やってただけみたいな。なるほど。そう、でもゴミ箱とかも後もチェックされるから。ああ、そっか。チェックされるからもうバレへんようにな。バレへんしたら、砕くなりなんなりして、そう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 、やっとけと。で、たまにこれがな、調子ある時は胸の高さぐらいに壁で、そっからこう上が空いてる状態だね。だからスナップスローでたまにペンチョくなる時あるねんか。それ大丈夫な、それ。バーンやった瞬間にギローンなって、もうこれアウトや。あ、それで1回バレた。バレた、バレた。それでまあ4回ぐらいバレてんな。あれむずいんよ、これね。ほんま今絶対ダメですよ、これ昔の時効やから言いますけど。それのものは絶対に粗末にしたらダメです。大前提にそうですけど、もういろんなストレスがあり、練習も厳しいし、ご飯も僕は好みじゃなかった。ああ、なるほどね。それを無理やり食べさせられる。そうだ、人の胃袋なんて人それぞれでも決まってるを食べさせられる。なんじゃこれと。そうなって、いろんなことがあってそういう結果になってんけど、やっぱりこう サバとか投げるのむずいね、なかなか。結構強めに投げたらピチャって潰れてまうし、何より寮長の横やから擦れる感半端ないねんから。確かにそうっすね。そうで、結構こう保険かけて上薄すぎると天井当たるから。サバはちょっと投げるのが難しい。難しいです。サバ逆に投げるの簡単なやつがありました。あー、何やろな。桐蔭の卵焼きってちょっと固めやねん。分かる。こんなやつ。そう、分かる分かる。滑らんから。魚って滑るやんか。滑るからちょっとあちこち行くねんけど、油あるしな。そう、卵焼きは滑らんし硬いからピュンって投げてジョンってなる。やし軽いし、軽いからミスったとしてもあんまバレにくい。皆さん何してんすか。覚えてくださいね、これいろんな回避方法を知ってるから。投げるだけじゃないんですけどね。お茶のポットに入れたりとか。ああ、そういうことな。それで最後こう流すときに、そうティッシュくるんでポケット入れるとか。それもまあまあ結構よっぽど食いたなかったのな、飯。強烈きつかったもんだって。ああ、まあ確かにな、きついし、まあ苦労してる子はおったしな。大変やったな、朝食は。つかすさんはやっぱじゃあもうスナップスローの練習をしてたよ、朝から。そうしてたけど、これまた面白い話が一個あるんですよ。これね、僕の同級生がやらかした話をちょっとさせてもらいたいんですけど。ちょっと聞きたいです。あのね、水曜日やったらパンの日あるやん。パンの日、水曜じゃない水曜かな、はい、パンがあんねんけど、そのパンもまた2つドンドンみたいな、はい、食えんねん、これまた。まあ、ギリギリだけど。まあ、同級生なんですよ。パン2つとバナナと牛乳だけあった、それ、そんな感じで、パンって結構、まあ要はポケット入れやすいやん、で、寮出たら室内練習場があんねん、はい、で、カラスがおんねんけど、カラスって賢いもんで、水曜日になったら待ってんねん。なんでな、室内練習場。おかしい。いや、待たない、ガラスは。こう、まあまあ、覚えるから、あいつら。だから、よう、室内練習場に投げて、それをキャッチしてくれねん。ほんまなん、それ。そう。いや、噂で聞いたことあったんですよ、その。いや、あれガチ。投げてるやつがおるから。おる。聞いたことあった。みんな投げてた。マジで？ボンボン投げてた。ガラスだから5羽ぐらいあったもん。で、あいつ、ピョーン、ピョーン。しかもあれまた思うよ、もう。取り合いになれへんねんか。次来たやつはお前な、みたいな。多分順番こうで来るんだ。ほんまに我々賢いで。カラスが？そう。で、投げててんけど、まあそれ見つからへんやん。まあ見つからな。けどな、一回バレたことがあって。え？そんな、食堂って出口が二つあって、
あ、そうですね。入るとこと。そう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 。で、裏から寮長先生は出入りするわけよ。うん、で、なぜか知らんけど、短い距離やねんけど、バイクを、うん、バイクやったら、で、俺の同級生のやつが出てきた。まあ、いつも通りポケットからパンを出した。うん、パンを投げた、うん。カラスがキャッチした。はい、大成功。ここまでよかったん。ここまでよかったんけど、うん、その時、カラスが何を思ったのか、いきなりキャッチして、そのまま低空飛行しだしたんか。プルーンって来たと同時に、寮長出てきてん。で、寮長出てきて、バイクと一緒に並走してやんか。やばいよ。で、カラスがパンを加えてると。もう寮長急ブレーキ。もうこれなんて、もうジャックナイフになってて、ガガガーみたいになって、ダメやーみたいな。ダメやーってなってる時に、2球目投げるやつやったそいつが。で、お前やってなって、頑張りしてた。頑張れ。それは、その人だけバレた。その人だけ。そんな、いっぺんにパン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 、そう、ためる、ためるみたいな投げへんやんか。あ、なるほど。そうなの。カラス見ながら。そうそう、キャパがあるから。あ、お前やぞっていう感じで投げね。それ、ほんまに取るの？ほんまに取る。なんなら、すごいな。室内練習場にピューンって投げるけど、パンが着地するまでにキャッチする。それがすごい。それぐらい、それぐらい、それぐらい。マジで？うん。だから、逆にパンを投げへんとダメだって、こうやって一瞬、ふわってなる、カラスが。なっちゃうんかいみたいな。ぐらい、水曜日もう待ってた。すごいな、それ。そいつだけ、なんか低空移行して、寮長の真横に通って、お前そっちちゃうとか思いながら。それとバレたんですか。そう、寮長弱弱なりましたか。何してんすか、お前ちゃんと食ってくだされよ。無理やねん、あれは。今逆に一緒変わらんかな、クオリティというか、飯の。まあ、一緒な気はするけどね、一気にそんな変わる時代って。せやな、10年ぐらい経ってるから。せやな、もしかしたら変わってるかもしれない。変わってもしれんな、あれは結構苦しめたね、寮生を。パンをカラスに投げて。カラス投げてた。うわ、それほんまやったんや、俺噂やと思ってた。いや、あれマジで、もうマジというか、そもそも僕がやってるからね。もうそんなもん、確固たる証拠やわ、そんなじゃあカラスも、大阪桐蔭レベルやったんやな、うん、もう超えてたね。キャッチするもんな。絶対エラーせへん。口の中ハンブルせへん。ノーハンブル。そう、結構回転かかんで、ね、パン。パン、基本回転かかるすっごい勢い。すごい。あのね、結論だから、桐蔭の室内練習場の上におるカラスは賢いです。そして、うまいです。守備が大阪桐蔭。守備がすごい。すごいな。朝食問題あったな、俺ら。めちゃくちゃ面白いです、それは。うん。選手と寮長の上下関係かな。ああ、そうやな。うん。確かに。怒られる話やから。そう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 。うん、そんなん俺聞きたいこといっぱいある。その、例えば公衆電話とか。おお。どうやった？お前らの時どうやった？僕らもう使われへんかったです。なんで？寮の公衆電話はもう一切使えません。はあ。そら、春夏連覇しますわ。で、なぜかというと、うん、公衆電話を使っていいよっていう時間があったんですけど、うんうん、その時間外に電話してるのを見つかったからですね。そりゃあるよ。が、僕たちの一つ上の代で起きたんですよ。で、一つ上の代引退したら、僕らの代ってもう使っていいじゃないですか。そうやな。僕らの代ももうなんかあかんみたいなのあったんですよ。それはでも一つ上の人かって言うけど、その一つ上の子に聞いたら、そのもう一つ上がって俺らだって言うと思う。やったやってるよ、それ。何してんねん、やってるよ、だからもう、寮長もしびれ切らしてやるな。もうあかん、言うて。やらかしすぎやん。やらかしてるわ、そうだ、やらかしてる。だから、後輩に迷惑かけてるわ。かけすぎよ。あった。そうや、そうやな。まず、そもそもなんですけど、講習では僕らの時は、まず電話かける相手、その内容、まあ、時間とかを申請みたいな形で。おー、そんなの知らんかった。そうそうそう。で、それが通ったら初めて OK やねん。でも、通らんとかあるん？通らん、あるある。もちろんだから友達とかも入れた、基本的に親、家族。なるほど、なるほど、なるほど。飲みに行ける。家族のみの電話。そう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 。はい、でも結局その申請を出すことによって、寮長はマークするわけよ。この時間に誰々がって電話してると。だから話の内容的に、家族じゃなかったらアウトやし。なるほど。だからみんな申請を出したがらへんねんか。できるだけ申請なしで、ノーマルへんように電話しようと。まあ女性、女の子にかけたいから。なるほど。だから申請を出さへんねんけど、一、はい、回それも事件があってん。これもな、もう名前、あえて呼んでいくけど、まあいつも通り申請なしで電話してたんよ。で、俺らは、まあ、やっとるやっとると。お前大丈夫かとか思いながら、うん。バレたらやばいぞ。バレたらやばいぞとか思いながら、でもいつものことやし。うん、たまたまそんなん。お前夜あんま出歩けへんやん、寮長先生って。出歩かないです。バコーンと出てきて。で、誰やーみたいな。電話してんの。誰やー電話してんのみたいな。それは寮長先生が申請出てないから。そうやな。この時間に電話するやつなんておらへん。おかしいおかしい。ガンガン電話してると。誰やーって言った瞬間、まあその時の一番バッターですわ、我々の。足早いから。足早い。ダーンって逃げてん。うん、逃げたけど、あいつバカなんは、受話器をこうカチャンってやらへんまま、バンジージャンプの終わりみたいな。ブラブラしてる。そう、ブラブラちょっと行ってるわけよ。そんな向こうからしたら、まあ、通話中や、うん。寮長先生何したかというと、それ電話出てん。で、すいませんと。まぁ、あ、〇〇くんの先輩ですけど、あの、〇〇くん今ちょっとトイレ行ってしまったんで、誰と電話してましたつって、うん。で、向こう言うわな、誰々くんお願いしますって。瞬間カチャって切って、放送。はい、全員集合。全員集合やった。はい、やった。はい、やった。うわ、なんで。寮長、まずそこややこしいのが、今、さっき、電話してたやつがおると。おう。誰や
言わん、分かってんね、分かってんの、分かってんの言わんねん、誰やつ、で、俺は知ってるから、俺その時おったからこのとこ喋れんだけどお前やんと思いながら、お前やん、早よ早よ言え、早よ言えと、もう両長も分かってるってみたいな、お前やんって言ってもなんかブーンしてんねん、ブーンってもうみんな、当院の子はあの白子で顔すの日本一やから確かにね、そう、日本一やからめちゃめちゃ白子いるからね、ブーンしてんねん、うん、で、おらんのかっつって、うん、まあ誰もチームとして、うん、お前やみたいな、お分かったろわみたいな、はいはいはい、そこでもう全員、そこからもう俺らの学年全員五輪がある、マジで学年全員の責任やったんですか、やっぱ個人で結局やらかすやつも俺だけ五輪したら別にやらかしちゃうやんっていう発想になっちゃうね、うんうん、でも全員となると責任感爆発してんやんか、確かに、だからそういう対処は多いね、なるほど、お前やんと思いながら早言えやと思って、つかさんもなそのせいで五輪になった、五輪がりほんで俺らはその丸々さんのせいで公衆電話使われへんかったっていう、まあそれがあって蓄積やろな、あ蓄積、もちろんその俺らの上の人がしたらガーってきてちょうどお前なんてことで線バーン引かれた、ほんまに全くやで、ね、いやでもね全くのそう、まあ、申告のルールとかまずなかった、違いない、だって16歳17歳18歳、まあ、思春期もう真っ盛りや、うん、女の子も電話したい、うん、電話したいしよ、まあ、携帯禁止やから、まあ、連絡手段がない、そらしたいやん、電話だけでもって感じやもん、電話でも通話時間も決められてたからね、あそうか、決まられて決まれて、もちろんで申告もせなが、そういうことや、今やったらな、まあ、通話携帯で無料か、その時テレホンカードいなかんからね、そうテレホンカードお金払ってやからねそれぐらいさしてよ通知が非通知で来るからな、そうやで、それもまあまあだから両側との上位関係っていうかあるよ、ね、両側との上位関係ですね、両側関やっぱ圧倒的に寮長先生と俺らっていうのは圧倒的なのあったからね、あったなあ、確かにあったなあ、そんなんもあったね、なんか公衆電話でやらかすことは僕らなかったんですよ、ないから、だからそうやな、制度がねえから、いやでもそれでもないって言ってもやらんかったのは偉いな、いやようやらんすね、俺らだから申請出してなくて電話すると同じ感覚やんかそれでやらんってのは偉いまあ確かに偉い偉い偉い、やりませんでした僕らは、本日は上下関係編、はい、撮らせてもらったんですけど、うん、どうでした、氷山の一角やな氷山の一角、氷山の一角すぎて、しかも結構ちょっと喋れるようなところしか言ってない、なるほど、うん、まだ氷山の一角やだこれは、そうやな、皆さんチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします、よろしくお願いします、ありがとうございました。一番大事にしていること、うん、一人で努力するっていうその限界ってのはあんねやんか、はい、ぶっちゃけ、うん、お前絶対悪いこと聞きたいな、お前ぶっちゃけやっぱ YouTube なんで練習とか